待って待て待たれよ。好きだね。しなさい。おいでおいで。はい。マミーマミー brushing my teeth。好きなのね。チキンのフレーバー。両方うまいよね。好きだよね。だってお座りして待つんだよ、ハムだけ。おやつだよね、これ。今日の最後のおやつだよね、きっと。夢にとっての。チキン味だよ、でも。おいしい？それでさ、味薄くなるとさ、ペッてやるじゃない？すごい顔してるよ。しっかり噛んでくださいね。でも今日奥歯もチーズも噛んだしね。何？ちょっと話して。夢ちょっと話して。パッコーンパッコーン。はい。磨きますよ。奥歯も磨きます。前歯の裏も磨きます。この顔よ。美味しいですか？一生懸命噛んで。歯磨き好きね。珍しいね。お綺麗ね、やっぱり大きい歯が。ちょっと手邪魔だよ。ちょっとお手伝いします。お手伝いしますよ。よいしょ。天使もね、大きくなった。パッコーン。赤赤赤。夢のさ、ベロの裏が黒いとこ取れないかね。黒。後でスローモーションしてきっと映ってるね。私一瞬見えたよ。ほら。磨け。セルフでしょ。セルフローションでしょ。結構ちっちゃいね、歯が。良いか？夢良いか？噛もうとするの？まだ？終わり？まだやるの？ここ歯隙間空いてんだ。Let me check。今日の残りがどこかな。あ、ここもない。ここもないや。ここちょっと滲んでるから。抜けて、これから生えてくると思う。あら、綺麗ね。夢、ベロの奥黒いんだね、夢って。いいんじゃない？いいかね。終わり。夢終わり。まだや。上がるよ。もう終わりだよ。